人にとって好ましい機械のあり方について研究をしています。機械といってもいろいろな機械がございます。その中でも私は自動車を対象に研究をしています。ドライバーと自動車、その2つの関係について、ドライバーにどういう情報を車から与えればいいのか、そうするとどういうふうにいい関係が保てるのか、そういう観点で研究を進めています。今世の中では自動運転システムがございまして、より安全な自動運転システムを構築するために、ドライバーの運転の仕方ですね、それをコンピューター上に再現する必要があり、それにはドライバーモデルを使っています。ドライバーモデルは、機械学習とか AI の技術を活用して、構築をしており、ドライバーモデルを構築するための、運転特性というものを計測しなければいけないんですが、それにはドライビングシミュレーターを使って計測をしています。ご覧いただきますと、実際の自動車のボディを、搭載しています。この運転席も実際に運転するのと同じ状況を再現していまして、ドライバーが、見る情報というものは本当に車に乗った状態で見えるような状況を再現しています。また自動車の運動には、要ロールピッチという3つの大きな運動がありますが、それもモーション装置により、再現できるようになっています。また要運動を再現するためにターンテーブルというものを使用しているんですが、これを使うために360度円筒形のスクリーンを設置することで、6台のプロジェクターを使用していまして、運転者が今どのような状態になっているのかということを視覚的にごまかすというような、そんなこともやっています。ドライバーの運転行動を計測するんですが、ドライバーがどこを見て運転するのかというものを視線計測装置を用いて計測するということを行っています。またドライバーが例えば眠い状態になった場合にどのくらい眠いのか、そういうことを客観的に分かるように脳波計をつけて、脳波の値でそういうことを判定するというようなことも行っています。国連に設置されています自動車基準世界調和フォーラムにおいて、自動ブレーキの基準を策定するためのインフォーマル会議の議長を務めています。将来自動運転システムが普及してさらに高度化して、より安全な社会というものを実現できるために、道や研究していきたいというふうに思っています。